はい、というわけで今回もねご紹介していきたいと思いますね。今回はこちらになりますね。では、キティちゃんなんですね、まあ、キティちゃんのね、前キティちゃん紹介したんですけど、まあこれのね色違いバージョンというかね、まあそんな感じでまた出てきたんですね。でこのキティちゃんのこの色違いバージョンはありまして、まあこれはですね、ハローキティのストライプリボン、まあ、リボンショーがついた可愛いキティちゃんよみたいなね、そんな感じですね。でこれは、まあ、出身地、キティちゃんの出身地ってロンドンだそうですよ。でロンドンの郊外でお前だったようですね。で身長はリンゴ5個分、ロンドン産です。なんでかな、なんでロンドン産なんですかみたいな、ロンドンに生まれてるからって感じですね。で身長はリンゴ5個分、体重はリンゴ3個分。え、ずいぶん小さいなみたいな。リンゴ5個分ですか、小さくないですか。小さいしね、体重もね、リンゴ3個分しかない。え、大丈夫ですかみたいなね、ですよ。よく痩せ細ってるなと思ってね、リンゴ3個分しかない。え、大丈夫ですか、色はみたいなね、まあ、そんな感じになりますよね。あとは血液型をね、A 型なんですよ。でそんなハローキティをイメージしたドリームトミカが登場しましたね。でこのストライプリボン仕様になってますね。このリボンですね、柄のリボン柄のやつで、でハローキティって言えばね、こうね、ピンクね、真っ白だったのがあったんだけど、これがピンクになったね。なかなかこれもこれでね、いいなっていう感じですね。まあ他にも同じ、これと同じ形を使ったやつで、ね、マイメロとかねありますけども、まあなかなかあれもあれで、可愛らしい仕様になっててね。でマイメロのやつもこの赤ずき、普通の通常版と、あとそのまた後々に出てきたやつで、頭巾をかぶってるね、赤ずきん仕様みたいな、そんな感じの前見るのやつもありますからね。まあそれもそれでね、お目にかかれれば、購入されてみるとまた面白いんじゃないかなっていうふうにね思いますね。なかなかこれは可愛らしいと思うしね、まあ、この形を生かしてある意味そのウッドストックバージョンみたいなね、スヌーピーのウッドストックのドリームトミカなんで、なんか出てきそうな気がするんだけどな、この形を使ったウッドストックバージョンのやつが出てきそうな気がするんだけど、まあそれもそれでまたどんな感じなのかなみたいなね、ちょっと期待をしたいかななんて思ってんだけどね。まあなかなかこれはこれで可愛いですよ。何しろこのでっかい顔のキティちゃんがブーって迫ってくるわけですけどね、すごいド迫力だと思いますよね。まあこの後ろのハート型のねブレーキダンプという、この何でしょうね、この縞柄のね、模様と、まあ可愛らしいね感じになっております。キティちゃんリンゴ大好きだそうですが、皆さんリンゴ、キティちゃん見かけたらリンゴあげてくださいね。でもあれですよ、他の日本産とかじゃダメですからね、ロンドン産ですから、ロンドン産のリンゴがいいんですよ。だからロンドン産のリンゴじゃないとキティちゃん受け付けてくれないからね、日本産のロンゴ、日本産のリンゴじゃなくてロンドン産のリンゴをね、プレゼントしてあげればね、キティちゃん喜んでたらしいですね。というわけで、まあ、なかなか可愛らしいね、仕様になっておりますので、買ってみてはまあいかがでしょうか。どうもありがとうございました。